Yeah! ですから今日もカエルのためにコーヒーもう用意してきます。はい、ダブル350、350じゃね、300。それとこれ新しい水筒買いました。小さいの860円。でこれに今日は入れるんで、少しこれにお湯入れて、一回お湯入れて出すと出されました。30秒待ちます。はい、水筒に開けました。これは後で運転しながら飲みたいと思います。飲みます。気持ちっぽいかもしんないな。ってことはこれちょっと入れて、この中にお湯を足しては、木の社のうさみで、砂っぽいこれと今日雨が降ったんで微妙に汚れたので洗ってもらっています。フロント
の時期虫がつかなくなったんで、まあ虫がつかないだけでもとてもいいです。ただ車庫が RC、再生砕石コンクリを砕いたやつの、車庫なんで、乾燥して風が吹くと、もう乗用車もだけどトラックも真っ白になっちゃいます。まあ、なんで雨降んない時はまだいいんだけども、雨に濡れちゃうと、まあすごい砂ぼこりというか真っ白のなんか跡みたいなのが残っちゃうんで、乗用車もすごい、乗用車も黒いんで洗っても洗っても、真っ白です。はい、まあのんびりと気をつけて行きたいと思います。どっかでご飯食べていこうかな。はい、そんな感じです。今現在名神上りの方の加賀サービスエリアに到着しました。でも金曜日なんでパーキング、はい、ついてます。はい、そんな感じで、下りの方の今日はどうしてもなんか王将、高野王将でチャーハンと餃子が食べたいので、下りの方に行きたいと思います。よいしょ、いいね、寒い、下りの方が混んでるな。上りはガラガラです。下りは結構混んでる、寒い、あ、月も丸い、なんか久しぶりにこの橋を何年ぶりかに渡ってる感じ。あ、寒いけどなんか US って書いてあるな、誰だろう。どこ行くんだろう。どうぞ。ちょっと全部かさしてもらえますか。非常にお腹いっぱいです。
げえ待ってる。すげえ食った。やっぱりなんか、関東で食べるのとちょっと、違う感じします。味が。やっぱり京都発ってことで、京都に近いだけあって、鷹の王将は俺の好みです。唐揚げも美味しかったし、餃子も美味しかったし、チャーハンも最高です。はい、そんな感じで、気をつけて、今関東の方行きたいと思います。今10時ぐらいなんで、はい、こんな感じで。